世界の始まりにあった混沌、その虚無を今によみがえらせん。この始皇天と創世の王座、そのすべてをやがて虚無が覆うだろう。これまでの世界は闇へと消え、混沌の中から新たな未来が生まれる。それは虐げられてきた全てのものが待ち望んでいた世界となるだろう。